飛行機に乗るときは順番があるのになぜ降りるときは順番がないんでしょうか。着陸してから我先に降りたがって通路に立って待ち構えている人たちを見るとアホっぽくて笑ってしまいます。あの人たちはうんこ漏れそうなんですか？頭悪いんですよね。で、飛行機に乗るときもそうなんですけど、なぜか飛行機って前の方の人から乗らせるんですよ。要は前の方がいい席なんですけど、本来であれば後ろから入れてって、最後前だよねっていう人が、全体の待ち時間は少なくなるんですけど、残念ながら世界中バカが多いので、このルールって適用されないんですよ。例えば日本って、ファーストクラスって最初に乗れる権利があるんですよ。飛行機の中よりラウンジの方が快適なので、エミレーツ航空とかの場合って、偉い人は一番最後に乗るんですよ。